新型コロナウイルスは大変なみたいですけど、元気しかさん、今日はペットショップに来たんですけど、暑くてワンちゃんが完全に伸びてまして、だってしますけど、ワンちゃんがいますけど、今日はペットショップに来たので、中を覗いてこようかなと思ってるんですが、皆さん健康と安全には気をつけるように、熱中症変などもね、犬でさえこんなにするので、本当に暑さには気をつけるエアコンね、ということで限界が高いんですけど、ということで行っていきたいと思います。それでは健康と安全に気をつけてくださいね。それではお疲れ様でした。行ってきます。